日のストップ高銘柄はこちらになります。一つずつ解説していきます。ベクターはソフトウェア販売をしている会社です。急騰した理由は電子署名サービスの提供を開始すると発表したからです。3日連続ストップ高となりました。行政のデジタル化の期待もあってかなり上がっているようですね。インクルーシブはウェブメディア運営の支援などをしています。急騰した理由は堀江貴文氏を引き受け先とする第三者割当増資をすると発表したからです。一昨日ぶりにストップ高となりました。昨日は一時調整となり株価は下落していました。日東製鋼は工業用精密ネジの開発販売をしている会社です。急騰した理由は医療用生体内溶解性高純度マグネシウムの開発に成功したと発表したからです。製品化には期間が必要なのですぐには業績に影響は出ないようです。毎日その日にストップ高した株の紹介と簡単な解説をする活動をしています。もし今後も継続してほしい、また見たいということであればぜひチャンネル登録、いいねをお願いします。